開幕まであと4日、今月6日に始まる仙台七夕祭りに向け、市内ではさまざまな準備が進められています。青葉区桜ヶ丘大神宮では、仙台七夕祭りの関係者およそ20人が参加し、期間中の安全と晴天を祈願しました。この祈願祭は、1991年の七夕祭りが3日間雨に見舞われ、人出が大幅に減ったことから、翌年から毎年行われています。ぜひ、若い方をということか、幅広い年代の方々に、今年の、七夕を楽しんでいただけるような形で、今年度もやっていきたいと、かように考えております。今年は去年に続き通常での開催で、仙台七夕祭りは6日から8日までです。前日の5日には、青葉区の西公園などを会場に、およそ1万6000発の花火が打ち上げられる予定です。仙台七夕祭りでは、仙台市内の小中学生が制作した折り鶴飾りが今年も展示されます。復興折り鶴飾りは、東日本大震災からの復興を祈って、仙台市内のすべての小中学校で一人一羽ずつ制作するもので、2011年から毎年仙台七夕祭りで展示されています。今年は能登半島地震の被災者への思いも込めて7万8000羽が制作されました。今日は南光台東中学校の生徒およそ10人が折り鶴の羽を広げ木材にくくりつける作業を行いました。復興に向けて、いろんな人に少しでも助けになればいいなみたいな明るい気持ちとか元気を与えられたらいいなと思っておりました。折り鶴飾りは仙台七夕祭りの期間中藤崎前に展示されます。今年の仙台七夕では全国からの観光客に変わったおもてなしも。仙台名物のひょうたん揚げで知られるこちらの店舗では、 AI 技術を身近に感じてもらおうと会話ができる AI ロボットアイコを使って観光客を接客します。仙台のおすすめの場所はどこですか？1、仙台城跡、青葉城、仙台市内を一望できる絶景スポットです。アイコは仙台七夕祭りの会場案内のほか、仙台の観光スポットの紹介などができるということです。仙台の、おすすめの観光スポットであったりだとか、おすすめの、そのお土産だとか、そういう案内もできますので、皆さんお気軽に AI に話しかけていただければと思います。